ザンパ灯台登ってます。どれぐらいしたのか登っております。全く同じような風景なので、どれぐらい登ってる今、まだあるの、一歩一歩踏みしめて、はい、なんか枯れてますね。はい、まだ半分も行ってないよ、縛りよって舐めてますね。はい、行きましょう。ふう、はい、はい、はい、半分も行ってない。どれぐらいだ。はい、行こう。よそうそうそう、いい朝朝。はい、はいはい、いい朝朝。はい、沖縄の人は掛け声をいい朝朝ですからね。はい、ごめんなさい。もうそろそろ頂上じゃないかな。まだやし。はい、はい、行きましょう。よし、はいはい。お、なんだこれ、光がちょっと強い。もうそろそろ、もうそろそろ、なんだこれ、ちょうど半分、今が半分。はい、本当にきついこれ、半分。目が回りますね。そろそろかな。どれぐらい歩いたかな。もうね、ついにたどり着きました。ここを登ると灯台の、はい、最上階です。さあ、登り切りました。私やりました、登り切りました。さあ、登り詰めた、この場所どういう風景になっているのかご覧になっていただきましょう。それではどうぞ。残波灯台登って見る風景、いつ見てもやっぱり絶景だなって思います。ということで、この残波岬灯台一緒に登りましたこの方です。自己紹介お願いします。あ、どうもこんにちは、カッキーです。はい、カッキー、残波岬灯台、はい、どうですか、はい、初めて登った。僕初めてです。ですよね、はい、登ってみて感想は。すんごいいい景色ですね。ですよね、絶景です。これ、はい、読谷村残波岬にある灯台登れるって知ってました？いや、知らなかったです。知らなかったです。はい、登ってみてやっぱりその感動ってあります？ありますね。やっぱこの高さから見るこの絶景な景色っていうね、本当にすごいよね、うん、大人200円安いと思いません？安いですね。安いですよね。かなり安いです。じゃあこのラジオを聞いてる人にカッキーからですね、はい、もう実際に今登って見てる風景をそのまま伝えつつ、はい、来てねという PR コメントお願いします。あ、この、うん、この高さから見下ろす読谷の景色と、はい、この荒々しいこの岬のね波、はい、一見の価値ありです。なるほど、ぜひ来てください。はい、カッキーもおすすめする残波岬灯台、ぜひ皆さん足をお運びください。カッキーありがとう。 ありがとうございます。